はい。はい。こんにちは。なんかクソなんかもう、ういういしい感じなんだけど。はい。もうやろうぜ。何を。私のリアルは充実しすぎている。オープニングトークするかっつってさ、うん、グダグダじゃねえか。何も話すことないっていう。やっていきます。で、まあ今回ため撮りしていくから、うん、どんどん上げていきます。はい。うん、うん、でも俺らもう本当に覚えてないんだよね。いつもパートいつもさ、なんか感覚開くからさ、本当覚えてるんだよね。ごめんな。いやいいよ。それいいけど、しゅんくんって好きな人いるの？いるよ。ちょっと聞きたいことあるんだけどさ。ああなんだ、よかった。なんか前回のセーブしてない感マックスだと思った俺。それは正直、うん、俺は思わなかった。嘘。うん。嘘つけ。正直今でも信じられない。今思えばお前しゅんに似てるな。似てねえよ。シュンが目の前にいるこの弟が誰かに特別な恋を捨てるだけなんて、だなんてどうにもさらさらしがたいことだった。だってそんな素振り一度も見たことがない。いや私が知らないだけなのか。実際おしりくんは思い当たる節があったようだし、私の知らないところでシュンは恋する男子オーラを放っているのかもしれない。恋するフォーチュン。シュンの好きな女の子ってどんな子なんだろう。純粋にそんな興味が湧く。シュンのようにうちも外もリア充な人間はどんな人を好きになるだろう。やっぱり同じようにうちも外もリア充な女の子なんだろうか。シュンずっとパンツ見てんじゃねえ。気になる。聞いてみたい。パンツかこれ。ムクムクと欲求が膨れ上がってきて、私はかなり真剣にシュンのことを見つめていたのじゃ。姉貴、ふとこちらを向いたシュンが、いや俺も今日はあれだからちゃんとやるからね。静かに。本当に。うん。そくさ。あ、何、いやこっちこそ何、何か聞きたそうな顔したけど。それさ、うん、静かにじゃなくてただ元気なくなってる時じゃね。お腹いっぱいだもん。もう眠いんだ俺。聞きたいこと。うん、何。シュンの好きな子ってどんな子なのって聞いてもいいんだろうか。さあ、うん、いややっぱいいや。いくら兄弟とはいえ踏み込んでいい領域とそうじゃない領域があると思う。今回の場合はおそらく後者だ。私だって主の立場だったらきっとあれこれしょされたくないだろうし。途中でやめられるのってすげえ気になるんだけど。大したことじゃないから気にしないで。さて問題は解けた？まだあとちょっと待って。旬が再びノートに向き直る。私は余計な興味心に蓋をして興味心もしの見直しに集中することで。さあさあ、旬ルートは今中盤どこら辺か全く分かんないけど、それからしばらくしてふと時計を見上げると11時を回ろうとしてるというところだった。俺はもう寝てる時間だ。はい。俺昨日10時に寝たんで。はい。姉貴寝る。同じく時計を見上げた旬がペンをしまいながら聞いてくれ。私が答えない前からため気満々だ。そうね、今日はここまでしましょう。今日はって次もあるのかよ。いや、うん。うんかい。あれ意外。シュンなら絶対嫌だと言うと思ってたのに、勉強に目覚めたんだろうか。じゃあこれからもやろう。エロ、なんかエロいな。わかった。シュンが素直にうなずいたのを確認して、私は部屋の出口へ向かった。よし、私はもう寝るね。おやすみ。あ、あのさ、あ、姉貴。誰？ユウ。誰だ？ユウ。ユウって誰？ゆうとさ、ゆう、あ、おしりくんのことね。おしりくんのこと？うん。おしりくんがどうかしたん？うん、おしりにいぼじがついてた。おしりくん、今日のいぼじ、かわいいね。どうも。いや、やっぱいいや。途中で止められるとすごく気になるんですけど。だろ？何？さっきの仕返しのつもり？いや、まあ大したことじゃないから気にすんな。おやすみ。気になるけどまあいいか。無理やり納得して、私はシュンの柔にした。そういえばあれだよな、いや翌日ネクストで、シュン、お弁当ちゃんと持った？持った。
持った。体操服も忘れてない？ないない、姉貴こそ忘れ物してないだろうな。昨日のうちから準備してるのでバッチリです。うん、じゃあ行こうぜ。ちょっと待った。何？はいはい、かわいいかわいいやって。俊が靴を履きながら投げやりに言う。クソう、最近どうも適当になっている気がする。そういえば、その喋り方待てんの？うん、もういい。俊ってどんな子可愛いと思うの？兄貴みたいなやつって言うんじゃないの？なんとなく沸騰湧いて出た問いを口にしてみる。俺はね、はぁ？みほじゃん、みほだ、うん、やっぱいいやつ。最近みほとさ、あいつでなくね、クソメガネ。クソメガネはいいよ、みほは出てほしいな。シュンは間抜けな顔で振り向いた。何？うん、何？お前もちゃんと読んでねえけど。いや、なんとなく自分でもなぜ急にそんな問いをしてみたくなったのかわからず首をかしげる。でも最初のその方で静かにやるっつったのに。そう、普通になんかふざけてる。シュンの好きな子がどんな子かという興味心がまだ頭の片隅に残っているからだろうか。まあいいや、変なこと聞いてごめん。なんだよそれ、意味わからん。シュンは前を向くと玄関の扉に手をかけて、ちょっと待って。まだなんかあんの？機嫌は治った？治った治った。よかった。にっこり笑うとシュンは落ち着かなさそうに玄関を出て行った。私ものんびりと後に続く。今日は久しぶりに笑顔だぞって余裕のある投稿だ。ちゃんと読めよ。余裕のある投稿だ。シュン、お姉さん。シュン、校門が見えてきたところで誰かに大声で呼ばれた。前を向くと1年生の男子集団が手を振っていた。一瞬たじろぎそうになる。どうも私はこういう男子集団が苦手だ。うむ、いつもクラスで男子たちに囲まれてはいるけど あれとはまた少し違う。うっ、弟のシュンのコミュニティというものになんとなく苦手意識を抱いているのだけれど、そんなことはお首にも出さず、私はいつもの完璧な姉崎エグツ像をまとって彼らに近づいていった。よく見ると男集団の中におしりくんの姿がある。少しほっとした。なんで？おっしおっしゅん、キレカさんもおはようございます。一人でそんな天使だったなんて。一人で何言ってんの？俺は恥ずかしくなってくるんですよ。お前もちゃんと実況しようぜ。してるじゃん。お前ずっと黙ってくる。そう、お前何してんのかなってずっと見てた。俺実況してんだよ。おうおはよう。いいやじゃん、お姉ちゃんと二人で投稿できてるんです。男子つか毎朝副会長に起こしてもらってんだろ、マジで。お前は元気だな。お前元気だな。だろ。うん。シュンは適当にあしらいながらスタッと走り立てていく。すぐに男子たちもギャーギャー騒ぎながらシュンの横を並んでついていった。さすがにその中に混ざる気はなく、彼らより一歩引いた場所に立つとお尻くんが外肩を並べてきた。死ね。おはようございます先輩。おはよう、お尻くん。朝から賑やかだね。そしていつもの通り左腕が骨折してるね。朝でも夜でも骨折してるんです。へえ、若いな。意味わかんない。たった1、9年しか違わないのに妙に年の差のようなものを感じる。はっはっはっ。先輩、おばさん臭いですよ。は？は？お前舐めてんのか。お前知りくせえぞ。ほらしまった、何か今半分素が出ていたような気がする。いくら最近お尻くんと仲良くなってきたとはいえ気が緩みすぎだ。お前攻略対象じゃないから何もしねえけどな。すいません、失礼なこと言いましたね。今の間がね。いえ結構ぐっさり来たけどね。そういえば先輩、昨日はありがとうございました。え、ああうん、ごめんね、解説途中のまま終わっちゃって。あの問題分かったかな。それなんですが、昨日帰ってから自分で解いてみようと思ったんですけど、やっぱり途中でつまずきましたね。てめえバカじゃないのか。お前誰なんだよ。お前途中から誰なってんの。あららら、そっか、じゃあ今日の方が続きからやるだって。うん、告知手に提案するとおしりくんは意外そうに目を見開いた。え、いいんですか。うん、特におじな。あ、しまった。そういえば今日生徒会あるんだった。
あ、そうなんですか、ざまいなこいつ。おしりくんが残念そうに、ほら、なんだあのね、ケツを下げる、ケツを下げる、キュンキュンキュンじゃなくてキュン、キュン、生徒会の後でもよければ時間取れる、キュンキュンもうびっくりマークキュンがそう、いいんですか、いいんですよ、むむ、えでもおしりくんこそいいの。ちょ、今回の実況クソだな、いつもクソだから。生徒会大体時間ある、大1時間あるし、結構待つことになるよ。いえいえ、それぐらい全然平気です。そうそう、じゃあ生徒会の後にやろうか。なんかさ、言い方やろうんだけど、はい、ぜひぜひ。お前らフレンドか、え、うわ、キモキモ、死ね、お前よくその顔で生きてられるんだ。パッとおしりくんが満面の笑みを浮かべる。パッとおしりくんのお尻が赤くなる、赤くなる。え、何この可愛い生き物。どうしよう、ここな、何かここ数日でおしりくんに対する好感度が急上昇している気がする。今旬ルートじゃないの。え、な、こいつ絶対攻略対象じゃねえよ。そうだよ、ストレス大体おるし気遣いもできるし、おそらく同年代の子と比べて精神面はかなり大人だ。そうかと思えば、今みたいに母性反応がくすぐるような仕草をする。こいつ気持ち悪いんだよ、こいつ、こいつ気持ち悪い、わざとくそやん全部。んちょっとおしりくん攻略していいですか。やめて、いや俺ら攻略してだからさ、いや俺らはこいつを攻略する気ないよ。ないよ。というフラッチな乙女ゲーム脳を発動させていると、おしりくんが少し猫背になって状態を弱せてきた。このゲームさ、女がやってたらどうなってたの、どうなってんの。おしりくん超かっこいいとかってやってんのかな。おしりくん超おしりプリティまず本当はおしりくんじゃないからなこいつ。ぐっと縮まった距離に深くにも心臓が跳ねがある。な、なに喋んの忘れてる。あ、終わりか。いえ、あの話があるんですか。昨日のことをシュンと喧嘩になりませんでした。あ、あ、うん、しばらくふてくされてたけど無事機嫌は治ったみたい。そうですか、よかったですわ。一瞬機能が治ったみたいな感じ。ちょっとごめんね。はい。と急に周りが静かになった気がして顔を上げる。前を向いていた、歩いていたシュンと男子3人がいつの間にかこちらを振り向いて見ていた。ちょっとちょっと、マジで言う。二人でこそこそ何かやるし。でも結局左手は折れてる、ね、はい、ね、おしりくんがやれやれというように息を吐いて私から離れる、はい、左手ね、うん、折ったことある。うわ、うわ、私も関係ねえし私もとりあえず苦笑いを浮かべていると、1年生男子たちは何やら勝手に盛り上がり始めて。悔しいが、こうしてみるとおしりとお姉さんなんかお似合いだな。ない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 。え、まあユウも成績トップの優等生くんだしね。くせえ、それに比べて男子たちが一斉に瞬に視線を向ける。なんだよ。俺はなぜかお前がお姉さんの弟なのか理解できないよ。はあ、ぶち殺すハゲクソ、殺ってどうしようんだよクソが。見ろよこの態度、これがこの天使みたいなお姉さんの手伝って兄弟ってかむにやばいもんねんでね。どうやらこの人たちはシュンと私とシュンが血のつながった兄弟でないことを知らないらしい。シュンと私とシュンが血のつながった兄弟でないことを知らないらしい。シュンと私とシュンが血のつながった兄弟でないことを知らないらしい。特に隠してるわけじゃないだろうけれど、でもなんか血つながってなそうだよな、髪の色違うし。え、聞かれ、え、俺も違うよ、本人の弟。そりゃお前が髪を染めてるからだろ。そうでした聞かれない限りは自分たちから言うこともないので、その事実を知ってるのは案外ごく少数なのかしら。じゃあこいつも髪染めてるかもしんないじゃん。確かに、いや分かんねえよ、主人公が髪を染めてるかもしんない。なんだこの色って。ババアじゃ、だってシュンが何とも言えない顔をして沈黙している。私も多分同じような顔をしてる気がする。今の会話の流れでは私の方が持ち上げられてたけれど、実際のところは私は全くそんな大層な人間なんだ。学校での姿はあくまで精密な計算によって作り上げられた巨像に過ぎなんだ。そんなことしなくても地データのままでヒントの前に10年のシュンの方が羨ましくなるもん。そうこうしてるうちに昇降富士に着いた。それじゃあ私はあっちだから。ああ、何人だよ。おしりくんが軽く手を挙げる。すると男子たちがじと目をしながらおしりくんに詰め寄った。おいおい、なんだそれってさ、お兄さんと何約束したんだよ。最
駅から男子だと何人いるの？50人くらいじゃない。どんだけ男子だ。いや、ロスクジーロは6弦あるし。6弦？放課後じゃなくて何の話だ。特に身の覚えがなく、頭を男子の一人が何かを頭を練ってるとじゃない練って違うのこれ練ってると頭を練ってるって言ったらお前言ったことあるそんなことはおりあんのおりじゃごめんさっきも使ったじゃん男子の一人が何か思い当たったような手を叩いたああ六弦か副会長またやつら会いましょうえああそっか今日は外じゃなくて中だったっけやべ忘れ物してくるお前もやだ俺男子たちが不可解な会話をしながらそろそろと下駄箱へ向かうじゃあ今日なんかグダグダしすぎても本当に全然進んでないから全然進んでないはいそれじゃあ俺もちゃんとやろう、うん、ちてお尻くんも軽く頭を下げて彼らの後に続いていったシュンだけがその場に留まって何やらぼんやりしてシュンシュンってプレスはないの確かにあ俺かお前もっと役割忘れすぎだろえあ何いやみんな行っちゃったよあ本当だ何ぼーっとしてるのよ眠いのいやなんでもないじゃあ俺行くわあまたねえめでにうーちょ今思ったけどさいいよこれ恋愛すんじゃん、うん、シュンと、うん、どういう関係なんだろうだからいや恋人だよでも実の兄弟だねだから血つながったもしないしあ実はあとあとそううわ実はシュンは戦争で親を亡くした亡くして行き場のない子供だったんだ何歳からそう何歳までその別のとこにいたのえ3歳まで銃持ってたから進もう、うん、6次元目私は今朝1年生男子たちがまた後でと言っていた理由をようやく知ったどうやら今日の体育の授業はシュンのクラスと合同でやるらしいおお何この美穂が来た瞬間のテンションの高さ1年生あ違うお前だこれえ待ってめっちゃ可愛いよちょっと待って俺今マスクめっちゃ高速で何かやってるからはいあいや俺これシャメ取っていいじゃんあいやシャメ取ろうそうこれ消してお前これ夜のおかずにすんねんお前どんだけ変態なんだよもう俺喋るぞいやだっていやだって やめろお前、はい、ごめんお前えぐつはそれでいいけどこの子はダメだってあっちの体育の先生が出張なんだってさ胸でかくねへえ あれえぐつの妹くん弟くんだろそうだねお前さ、お前忘れてると思うけどパート3くらいの時お前店作ったぞみたいに言ったからなえそこ行ったっけか行ったよあれ覚えてるよ俺前のパートでなんか急にラップっぽいのやったやつちょみほの視線を追った先シュンが何人かの輪の中で楽しそうに話しているはぁ、姉崎兄弟モテモテねあいや俺マジ可愛いな可愛いな曖昧に笑い返すなんというか自ら望んでそういう立場を作ってるくせに地味に精神的ダメージを負っている気がするその点やシュンはやっぱり私は正反対だきっと何のしがらみもなく人気者という評価を受け取れるんだろういいな無意識のうちにつぶやいていたえ何があうんうんうんそろそろで本輪なりそうだから整列しようかそうねお前小声でいつも通り体操とストレッチをやった後1年生と2年生で体育館を均等に分断した合同とはいえ授業は別々でやるらしい私たちがバレエのトス練習をしている間シュンたちはバスケの試合の準備をしているようだった俺バレエできないんだよバレエでこう女子がバンって出てきて胸がボヨンってさウェーフーおいしゃべろ行くわよピッコロさんそれいやそんなセリフねえからいやドラゴンボールだお前まずさ実況中に来てたりしんねんLINE 来たんだっていやもういいお前まずこれ実況なんてね今回特にグダグダだからあっちはバスケかいいなでいきなりふざけんなよ耳をバスケの方が好きなのいやそれだけじゃないんだけどこうずっとバレーばっかやってると飽きてくるっていうか確かになんかエロいなポンとやる気のないトスを返す
今日は私たちの方は試合形式の練習はしないらしい。ひたすらトスやレシーブを繰り返すだけの授業内容なので、さすがに飽きてくる。しばらくしてホイッスルの音が鳴り響いた。どうやらシュンたちのバスケの試合が始まったらしい。急激に館内が騒がしくなり、私たちも手を止めて1年生の授業に注目していた。ああ、あれエグゼの線当たるかね。もう喋ってないからね。あ、もう時間だよ。本当だ。マジか、なんだこれ。いや、今回特に視聴者さんに謝りてえわ。謝れじゃ。皆さん、今回はとてもお見苦しいお見苦しい実況となってしまい、本当に申し訳ありませんでした。そして何か、なんでかわからないけど、僕たちのこの私のリアルは充実すぎているパート1が異常に再生回数が伸びているので、ちょっとすごいですね。はい、ということで。びっくりしてますよね。はい、ちょっとびっくりしてる、うん、ということで、はい、次回お会いしましょう。さよなら。みんな風邪ひくなよ。